それじゃまたね。しか知らないダンジョン。情報屋さんに聞いても知らなかったし、ちょっと中に入って確かめたんだけど、宝箱もたくさんあったから多分間違いない。私、私とキリトなら超余裕で攻略できると思うよ。砂漠のエリアで、パパ、ママがいない間に浮気ですか？可能性がないと言い切れますか？私が教えた。二人っきりの旅行は何が起こってもおかしくないデンジャラス体験だって。私は別に冗談のつもりはないんだけどな。パパ、私がママの代わりにダンジョンについていきます。でもパパが浮気しないか心配なんです。私はキリトと二人っきりが良かったんだけどな。ダメです。好きか？パパ、ありがとうです。はいです。ゲット。ここってボーナス
スダンジョンなのかな。モンスターは弱いのにレアアイテムが出るなんていいところだね。ゆいちゃんは大丈夫だったかな。もちろん大丈夫です。パパが守ってくれましたから。強いパパだね、キリトは。なんかすっごく砂まみれになっちゃったからさ、途中にあった泉に寄っていい？水浴びしたい。パパ、ストレアさんと一緒に水浴びなんて。許しません。いいじゃない。ゆいちゃんも一緒に水浴びしようよ。全身砂まみれでしょ。そんなんじゃパパに抱っこしてもらえないぞ。でしょうか。パパに抱っこしてもらえないですか。それじゃあキリトは砂まみれになっちゃうね。私も水浴びしたいです。パパの前では綺麗でいた方がいいってママも言ってました。決定だね。じゃ、早速出発。びっくりさせちゃった。水がすっごく冷たくてさ。ごめんなさい。ねえねえ、そういうの面倒だからさ、キリトも一緒に水浴びしようよ。パパ、ストレアさんばっかり見てちゃダメですよ。それは浮気です。ゆいちゃん、それは難しいんだ。キリトも男の子だからね。女の子の裸を見たくなっちゃうんだよ。
私だって女の子です。パパ、見るなら私を見てください。そういうことじゃないんだな。ゆいちゃんももう少し大きくなったらわかるかもしれないけど。パパ、もっとこっちに来てください。キギトは私と一緒にいたいよね。ほらほらほら、背中流してあげるから。パパはこっちです。キリトは私の方がいいんだよね。おかえり、キリトくん。どうしたの？なんだかすごく疲れてる顔してるけど。そんなに大変なクエストだったの？はい、パパと一緒ですごく楽しかったです。そうなんだ。それはよかったね、ゆいちゃん。はい。でもパパ、やっぱりああいうことはママと一緒じゃないとダメですよ。そうだ、アスナに会ってこよう。キリト君、無事解決おめでとう。やっぱり大活躍だった。それほどでもないさ。アスナにもかなり助けてもらっちゃったし。いろいろあったよね。二人で鍵を見つけたり、ペアの指輪を見つけたり。ああ、そうだったな。俺はアスナが作ってくれた味噌汁の方が記憶に残ってるけど。君は食べ物のことばっかりなんだから。でもそう言ってもらえて嬉しいな。こっちこそ、いつもありがとう、アスナ。それじゃあ今度のお弁当も頑張るよ。そういえばアスナ。ん？何？俺がもしも AI、 そのホローデータだったらどうする？目の前のキリト君を見てそんなこと考えられないかな。そうだよな。
ありがとう。でもホローたちは記憶も思い出もある。感情もあったみたいだし。俺が SAO の中にいるのと何も変わんないかもってさ。もしかしたら今ここにいる俺が本物じゃなかったら、なんてな。じゃあ試してみる？強いって比較的マジで。いつものキリト君だ。すっごいあったかいもん。これでわかるのか。わかるよ。キリト君が少し不安なのも。誰かにぎゅーってしてみたり、話してみたり、少しずつ不安な心を埋めていると思うよ。アスナ。それにフィリアちゃん助けちゃったし、私も少しは不安だし。でも、それは仕方ないだろう。わかってる。わかってるけど、不安なのは仕方ないじゃない。ごめん。わかった。私を不安にさせたのを許してあげる。キリト君をいっぱいギューッとしたから。ありがとう、アスナ。これからも変わらず、よろしくな。もちろん。さて、いろいろとあったけど、これでようやく。アインクラッドの攻略に本腰を入れられるね。明日からも一緒に頑張ろう。うん。Thank you.
らっしゃい。毎度あり。
よし、よし。